どうも、参加したいんだが。歓迎しよう。だが、まずは形式にのっとった手続きが必要だ。業務の推薦を受け、君の経歴を紋章学的観点から精査させてもらった。ほう、判断を聞かせてほしいな。調べた結果、参加を認めよう。リビアのゲラルトとして。俺として？または、フォーフォーンのラビクス殿としてだ。毎年多くの騎士が集まるが、二つの称号を持つ者は珍しい。どちらにする？リビアのゲラルトについて何が分かったか教えてくれるか。1267年、ウィッチャーの一人だったゲラルトは、メベ女王に騎士の爵位とリビアのゲラルトという称号を授かった。ヤルーガ川での橋の上の戦いにおいての武勲が評価され、叙任されたものだ。それについては私より君の方が詳しいと思うが。懐かしい話だ。カヒルと俺で一握りの北方人を引き連れてニルフガードの大軍勢と戦うことになった。何としても川を渡らねばならぬという一心だけで勝利をもぎ取ったんだ。フォーフォーのラビクス、よく調べられたな。プーさんでは紋章と称号は重要な情報源だ。公爵領資料室に足を運んだだけで必要な情報は全て手に入ったよ。フォーフォーンのラビクスはシントラのキャランセ女王の娘パペッタ王女が15歳の誕生日を記念して晩餐会を開いた折に女王が授けた称号だ。ああ、その通りだ。騎士ラビクスがいいだろう。では紋章の記された盾を持ちたまえ。俺はウィッチャーだ。ウィッチャーは戦うときに盾など使わない。戦うときに使うと言ったか。そうではない。この盾は君がトーナメントの参加者であることを証明するものだ。記念品だよ。そうか、ありがたくいただこう。トーナメントでの競技や賞、制約についての説明は受けたかな。まだなら今ここで説明させてもらいたいのだが。業務からある程度聞いている。だが念のために詳しく教えてほしい。その姿勢やよし。競技は3種目ある。射撃の競技場では対戦相手と並んで同時に技を競う。騎馬レースでは制限時間内に所定のコースを走破しなければならない。石弓で的を射抜くか、剣で人形を切り倒せば、その度に制限時間が延長される。最後に闘技場では集団戦を行い、勝者は前年度の王者と決闘することになる。各競技が終わると、その結果がこの私のテントの外に張り出される。今誰が優勝に近いのか一目でわかるというわけだ。なるほど。正直、俺は賞品をもらうのが大好きでね。各競技の勝者にはトロフィーが授与される。すべての競技が終わった時点で、総合的に最も優秀な成績を収めた参加者は前年度の王者との最終決戦に挑む。それに勝てば優勝賞品が獲得できる。今年の賞品は特注の剣だ。あの高名な唯一無二の武器職人、アッセンガルドのコルネリウスの手によるものだぞ。公爵閣下が遥かナザイルから取り寄せられたのだ。制約？何のことだ。伝統にのっとり、トーナメントに参加する騎士はそれぞれが最も大切にする美徳に基づいて誓いを立て、トーナメントの期間中それを守り続けるのだ。これ以上このトーナメントについて知りたいことはない。素晴らしい。それでは誓約を聞こう。君は何に誓いを立てる？名は明かさぬが、心に決めた女性の愛に誓おう。
騎士としての美徳を守り正々堂々と戦う。試練に挑む者に神々の導きがあらんことを。では署名とこの用紙に記入を。これで形式が整った。さて次に業務が用意したトーナメント用の正式な防具を試着してもらおう。ピカピカだな。参加者には個人用のテントも与えられる。闘技場のそばに設置されているぞ。健闘を祈る。ゲラルト、なんだ、遍歴の騎士にでも転職したのか。冗談じゃない、仕事だ。お前もトーナメントに。当然だ。アトレのレインファーンと対戦なのだ。さっき見かけたが、緊張でガチガチだったよ。鼻いっぱいにフィスティックを吸い込んでな。そうでもしなきゃ勇気が出んのだろう。フィスティックは規則違反だろ。誰がニルフガード人に指図できよう。それよりゲラルト、助言をしてやろう。お前が弓術をやる時間帯は日の光がまともに目に入る。俺にとっては大して支障がない。だが得にもならんだろう。どうせお互いここで待つんだ。グエントで勝負しないか。お前が勝てば順番を変わってやろう。南方出身の私は眩しい太陽になれた。グエントの誘いは断れんな。
前の勝ちだ。約束通り順番を変わろう。楽しく暇を潰せたな。もうすぐビビアン城も到着するだろう。私は最初の挑戦に向かう。幸運を。ごきげんよう、高潔なる騎士の皆様。本年のトーナメントの見届け役という名誉ある大役を授かり、嬉しく思います。皆様から選ばれるただ一人の勝者に栄誉を授ける時を楽しみにしていますよ。皆様は誓いを立て、技を磨いてきました。今日この機会にその成果を存分に発揮してください。さあ、メヒト王家の血を引くホルム・アケルスパークの登場だ。その弓の腕前はいかほどか。彼が狙うのは青い的。確実に命中させられるか注目しよう。相対するは今回が初参加、その名もフォーホーンのラビクス。一礼よ。彼が矢を打ち込むのは赤い方の的だ。より優れた者が勝つ。なる騎士ラビクスが的の半数を射抜いた。勝利を手にできるか。この勢いで栄光へと駆け上がれるのか。ラビクスが飛び出した。他の選手は置いてきぼりだ。これは現実か、幻でも見て。勝者は騎士ラビクス。彼の矢は勝利を射抜いた。その闘志は次の的へと突き進む。おめでとうございます。あなたの紋章をあしらった石弓を賞品としてお受け取りください。ありがとう、光栄だ。他にどんな商品がある？残念ですが、参加者の中であなたとだけ長くお話はできません。私には役目がありますので。メダルが震えている。つまり近くに魔力を帯びた何かがいる。ああ、つまらない話です。私が使っている香水は女魔術師に調合していただいたのですよ。負けはしても君のような相手と戦えたのは勝利と同等に名誉なことだ。おめでとう。どうも。よくやったな。君が競技に参加している間、ビビアン城のテントを探し当てておいたぞ。何か手がかりがあるかもしれない。お前の言った通り、ビビアンは何かの呪いにかかっているようだ。開会式でそれを感じた。そうだとしたら急いだ方がいいな。行こう。ああ、すぐに行こう。これが彼女のテントだ。中を調べてくれ。誰か来たらフクロウの鳴き真似で知らせる。爪痕だ、間違いない。この大きさはどの怪物がつけたものだ。ああ、麗しのビビアン。その流れる髪。何かを隠すための難攻か。強力な魔力を発している。豊かな胸はまるで二つの。服は深緑と黄色ばかりだ。
決まった色しか着ないのはイエネファーだけではないようだな。ムクドリモドキの羽だ。ビビアンが飼っている鳥だ。ここにはいないようだな。うん、鳥を好むといえばブルクサだな。治療薬の材料になる素材。誰かこっちへ来る。急いで。フクロウの真似はどうした。話は後だ。今はとにかくトーナメント会場に戻ろう。急がないと二つ目の競技が始まってしまう。あなた方何をしてるの。勇敢さの意味を取り違えた。出て行きなさい。